小橋フラミンゴはフラミンゴメフラミンゴ科に分類される鳥類の一種である。別名ジェームズフラミンゴとも呼ばれる。アンデス山中に分布する。同族のアンデスフラミンゴよりも分布域は狭い。全長90から92センチメートル。全身は単積色で、お葉は白い。初列風切りや自列風切りは黒い。目の先からくちばしの基部にかけては濃い赤色である。 くちばしは他のフラミンゴ類と比べるとやや小型で、寸詰まりに見える。くちばしの色彩は黄色で、先端が黒い。講子には第一子がない。講子の色彩は濃い赤色である。標高3500メートル以上の地域にある草原内の塩水湖や沼などに生息する。飛翔力に優れているため、批判食器には分布地からかなり離れた場所や低地に出現することもある。 主に藻類を食べる。繁殖期には群れを形成し、集団繁殖地を形成する。浅瀬に泥を積み上げすを作り、一腹一個の卵を産む。開発による生息地の破壊、水質汚染などにより、生息数は減少している。種小名と英名は、本種の命名時の標本の提供者、ハリー・バークリー・ジェームズによるものである。ありがとうございます。